おはようございます。昨日は舞台が終わって久しぶりの公演でした。楽しかったです。2回公演でした。そしてお昼のパジャドラではね、あることが発表されたんですけど、逆上がり公演に演目が変わります。今日から早速逆上がり公演のリハが始まるので、朝配信なんですけど、知らない曲ばかりでちょっとおっってなったけど頑張ります。やったことある曲一曲もなかったよ、逆上がり公演。びっくりですね。びっくりしたでしょ。虫のバラードくらい知ってた。もうユニットも決まってるし、ね、うん、いろいろ決まってるので、ポジションも。パジャドラも残り少ないので、ぜひ皆さん残り見に来てください。6月28日はついにあれをやっちゃいます。ちょっとだけ今までの公演とはタイプが違うと感じるかも。そう、今日から逆上がり公演のリハが始まります。キャー、
結構今やばくてさ、アイアライブ逆上がり公演、まあもうその他もろもろ頑張りますよ。善悪もあるし、長崎のイベントもあるし、テストもある今週はテスト期間なの。こう今までで一番やばいかもしれないってぐらいやばいか、覚えるのが今までのは何だったんだという感じですけど、でもどれもね、嬉しいことばっかりなので頑張ります。優先順位が分かんなくなるどれからやっていいのか、多分みんな覚えることやばいとか覚えることたくさんとかさ言ってたからさ、なんとなくなんか新公演想像ついてる方多かったんと思うんだけど、初日メンバー決まってるし、次の公演のメンバーも決まってる。やっぱ初日はね、全員が全員出れるわけじゃないから、ポジション一緒だったりして、まあそこはメンバー、出演メンバーが出るのを待ってください。今日から戦場って実習、生きて帰る、私も生きて帰ろう、私も今日から戦場です。戦場？戦場だってれ、私も頑張りまーす。実は新公演抜きでもやばいと思ってたから、ここに新公演の練習とかやばすぎって思った。あの劇場も行ってみたい。お、ぜひ来てください。いつ聞いたの？いつ聞いた？ちょっと前、どんな感じで聞いたっけ？でもちょっと前、ちょっと前っていうかいつぐらい？と前ぐらいか。
舞台期間中は全然知ってたから、いつぐらいなんだろうね、5月の半ば、半ば、5月の半ばか下旬くらいに知って、で次に、そう、そんな感じ。生誕祭とか来るのやばいね。生誕祭はいつになるかな。フィッティングとかもうまだです。来月生誕祭中旬にね、私も生誕祭の日程全然知らないので、中旬くらいだとは思うんだけど、警報だとサイさん H です。そうだね、いつかは逆上がり公演も7期生がね、たくさん出る日が来るのかということで、頑張りたいと思います。今日は初めての逆上がりのリハです。ではランキング読みます。13位、博多勘兵衛さん、ありがとうございます。12位、西健さん、ありがとうございます。11位、京子の頃さん、ありがとうございます。10位、ヒデさん、ありがとうございます。9位、ムハンマロさん、ありがとうございます。8位、ホタテさん、ありがとうございます。7位、クロさん、ありがとうございます。6位、ヌリペさん、ありがとうございます。5位、タナの魚さん、ありがとうございます。
41チャンピさんありがとうございます。3位 TG リーモンさんありがとうございます。2位マイド君ありがとうございます。1位 MJ ジュニアさんありがとうございました。それでは、頑張りたいと思います。またねー。